こんにちは。ラブリータウン生駒の時間です。この番組は毎月1日と15日に更新して生駒のホットな話題をお届けしている生駒市の広報番組です。まずはイベントや催しなどをご紹介するトピックスです。9月20日生駒市図書館でビブリオバトル全国大会 in 生駒を開催しました。お知らせでございます。発表者が5分間で本の魅力を語り、最も読みたくなった作品チャンプ本を観戦者が投票で決める知的書評合戦です。大学生を対象にした全国大会は各地で開催されていますが、社会人も参加できる年齢制限のない全国大会は今回が初めて。会場には本を愛する人たちおよそ350人が集まり、発表者の熱意がこもった紹介に耳を傾けていました。ジャンプ本の栄誉を称えるとともにご了承します。とても嬉しいです。関西はとてもビブリオバトルが盛んなので、とてもじゃないけど関東から来てこんなチャンプ本になれると思ってなかったのでびっくりです。はい、普段新書とか私読まなくて小説ばっかり読むんですけど、そういう新書の紹介とかあって、そうやって普段あんまり自分が手に取ることもない本へのすごい興味が湧いて、とてもいい機会になったと思います。9月23日、宝山寺で恒例の生駒商店お彼岸満灯会が行われました。先祖への弔いと感謝、そして家内安全を祈願する行事で、毎年多くの参拝者が訪れます。境内と参道にはおよそ1万個の灯籠が並べられ、辺りはろうそくの柔らかな光に包まれます。灯籠には願いを込めたさまざまなメッセージが書かれていました。特設ステージでは和太鼓などのライブやお芝居も行われ、にぎわいました。今年はびっくりした。もうこれもいっぱい増えて、人も増えてるから、うん。いやー、すごい綺麗ですね。ちょっと息子は怖がっちゃいましたけど、はい、はい。もうものすごい綺麗です。ずーっともう本当に幻想的な世界でした。以上、トピックスをお届けしました。続いてはこちらのコーナー。街に繰り出して身近な疑問や今知りたいことを何でも調査する生駒探検隊、隊員の近藤彩香です。さあ今回はどんなミッションが待ってるんでしょうか。さあ司令袋です。今日の司令はこちら。生駒の水道水を調査せよ。生駒の水道水ってなんか特別なお水でしたっけ。いや私普段飲むお水ってこうコンビニで買ったりするんですけど、どうなんやろう。では早速調査開始です。生駒の皆さんは水道水を意識されて飲まれているんですかね。ということで聞き水調査でございます。こちら A の方には市販のミネラルウォーター、そして B には生駒の水道水が入っております。こちらを皆さんに飲んでいただいて当てていただこうと思います。片っぽには水道水、片っぽはミネラルウォーターです。おー B が
ミネラルウォーターで、ミネラルウォーター。A が水道水かな。どう違うなと思いました？どう違うな、こっちの方が、ちょっと、なんていうのかな、鉄っぽい味がしたような気がして、こっちはちょっと柔らかい感じがしました。なるほど。はい、じゃあ、札を裏返しにめくってもらってもいいですか？どっち側から？どっちでもいいですよ。どっちでもいいですか？こっちほんの水道水。そうなんですよ。全然分からへんかった。分からなかったです。これ水道水、ね、柔らかくて美味しかったっておっしゃいましたけど、美味しかったですか？美味しかったです。ほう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 、普通に水道水でも。びっくりですか？はい、お住まいはちなみに生駒市。普段から飲まれているお水。そうですね、水道水ですね。はい、あんまりそんなサーバーとかお家に置いてないんで、水道水飲んでますね。美味しい水道水。美味しいです。なるほど、わかります。どうでしょう？こっちは水道水ちゃうかな。生駒市。そうなんです。こう思われて、あの水道水、こっち水道水やなと思ったらどうでした？お味的に。まあ、あのしょっちゅう飲んでるから、別になんとも違和感はない感じ。違和感はないけど、普段から生駒の水道水は飲まれてる。こちらが市販のミネラルウォーターで、 B が生駒の水道水なんです。生駒市の水道水って飲まれたことあります？はい、娘が生駒に住んで今から行くんです。そうなんですね。じゃあすっきりした味わいだったと。美味しかったですか？なんかあの水道水、生駒のね水道水は美味しいって聞きましたけど、ほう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 、娘から。そうなんです、ね、はい。どうですか、違いは？なんか A の方が甘く感じた、B の方はどうでした？すっきりしてる。すっきりしてる。 B の方が好き。 B の方がお好きですか？好きです。ほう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 。じゃあお好きだと言われている B の札をちょっと裏返してもらってもいいですか？はい。おお。これ見てどう思います？嬉しい。いつもお住まいは生駒です。じゃあ普段からこの水道水飲まれていますか？だからですかね。すっきりして美味しかったです。生駒市の水道水を選ばれた方も美味しいとおっしゃられた方もいらっしゃいましたね。一体なんで美味しいのか、生駒市水道事業事務所でお話を伺ってこようと思います。生駒市真由美にある水道事業事務所にやってまいりました。では早速お話を伺ってきます。こんにちは、よろしくお願いします。今ね、はい、ベルテラスで生駒の水と市販の天然水を飲み比べる菌水調査をしてきたんですけどもね、生駒の水が好評だったんですよ。はい、ありがとうございます。これって何か生駒の水って特別なお水なんですか？はい、旧厚生省の美味しい水研究会というところが定めてます、7つの基準がありまして、はいはい、そのうち生駒の水道水は6つで基準を満たしています。6つ満たしている、はい、この蒸発残留物、はい、これは一体何なんですか？はい、蒸発残留物は水を沸騰させても蒸発しないミネラルなどの含有量を示します。ほうほう。量が多いと苦味、渋みなどが増し、適度に含まれているとコクのあるまろやかな味がします。なるほど、まあ、この間の数字、生駒市だったら129という数字が、はい、一番おいしいお水の、はい、ベストな状態ということですか？そうですね、はい。なるほど、はい、こういう7つ項目があるんですね。一、はい、つだけ、はい、これ項目クリアしてないのがあるんですか？あ、そうですね、残留塩素、塩素なんですけれども、まあ、こちらは、まあ、基準は満たしてないんですが、はい、まあ、塩素はそのご家庭に水道水を送るために、まあ、必要な、ものとなっております。はい、ただあの、水を冷たく冷やしていただいたり、もしくはまあ一度沸騰していただくと美味しく飲めます。なるほど、じゃあこの項目にはあの入ってはいないけれども、はい、冷やしたり、はい、沸騰させると、はい、なお美味しいお水になると。そうですね、はい、そういうことです。こういう秘密が隠されてたんですね。
わー、お水今すぐ飲みたくなりました。このお水が飲めるところっていうと、はいはい、やっぱりご家庭になるんですか？いえ、生駒の市内では水道水が飲める場所が給水スポットと水飲み場というのがあります。給水スポットというのはですね、お店をご利用していただいた方に、うん、まあ、自分がお持ちのマイボトルに給水していただけるところで、ほうほうほう、はい、水飲み場が、市内の公共施設にございまして、そちらで自分で水を入れていただくという形になります。ね、なるほど。お店に行っても入れていただけるし、水飲み場に行くと自分で入れられると、はいはい、そうですね。今すぐ飲みたいんですけど、はい、こう今から行ってすぐ飲めるところってあるんですか？はいはい、そうですね、例えばベルテラスに水飲み場はございます。ベルテラスですか？はい、今ベルテラス行ってきたんですよ。聞き水調査してたんで。はい、あるんですか？はい、そちらにありますので、ぜひ給水してください。わかりました。じゃあ私もマイボトルを持って今から早速じゃあ行ってきます。はい、さあ私もマイボトルを持って戻ってまいりました。ベルテラスです。ここに給水スポットでしょ？さっきも通ってたんですよ。どこにあるんやろう。あれちゃいます？ほらほらほら、水飲み場に給水スポット看板も出てますよ。ほらほら、美味しい生駒の水、マイボトルにも給水していただくことができます。ほら、私マイボトル持ってきました。普段はコーヒー入れてるけど、今日は美味しいお水を入れたいと思います。これかな。よし、いきますよ。いただきます。うん、美味しい。すっきりしてて、いやこれはそのままでもいいですし、お料理に使ってもバッチグーですね。生駒市のお水意識してなかったんですけど、本当に美味しいです。で、町の皆さんも美味しいという方いらっしゃいましたもんね。さあ、ということで今回のミッション、生駒市の水道水を調査せよ、これにてミッション完了です。生駒探検隊、次回もお楽しみに。続いてはプロの技や素材のこだわりが生み出す生駒の逸品をご紹介する勝手に5つ星です。今回ご紹介するお店は鬼取町にある森のレストランラッキーガーデンです。生駒山麓にある本格スリランカ料理のお店、畑で採れた無農薬野菜を使ったシェフの料理はもちろん、ヤギと羊に触れ合える庭、コンサートイベントが行われるなど、単なるレストランの枠に収まらない魅力ある空間づくりをされています。八正田さん、ラッキーガーデンの5つ星商品は何ですか？はい、当店の5つ星商品のカレーのナンススミです。当店の5つ星商品はぜひ食べてみてください。ナンの生地を薄く伸ばし、スリランカカレーを包んで焼いたカレーパン、数種類のスパイスとジューシーなチキンがゴロッと入ってボリュームも満点、ラッキーガーデン一押しの一品です。見晴らしのいいテラスでいただくカレーのナン包みは格別ですよ。さらにテイクアウトも利用でき、焼きたてと冷凍のどちらにも対応しています。勝手に5つ星でした。いかがでしたか？番組へのご意見ご希望がございましたら、生駒市秘書広報校長課までお願いします。それでは次回をお楽しみに。さようなら。